はい、どうも、昼下がりのジャマイカでーす。はい、ということで今回なんですけども、来ましたね。8月20日ですね。20日。こちら、新乗り物永遠愛蔵版が明日実装、そして乗り物永遠と無境は同時登場ということでね、はい、こちらがですね、8月20日から登場するということで、その20日になりましたということで、今回ね、こちらのガチャを引いていきたいと思います。で、まあ、その前なんですけど、このイベントね、イベント新しく8月20日から来てまして、このデイリーかな?デイリーの週末ログイン勲章ボーナスということでね、こちらが20日から10月の3日まで長いな期間が。で、これがね、スタートしてるんで、まあ、この期間の間に、まあ、これピース20個って書いてあるけど、要はこれ、2回分のガチャが引けるやつが、それぞれの期間中にもらえるよっていう感じになってますね。で、この栄光物資勲章の方が、8回。そして、で、このバトルパス勲章の方が、2個。これ危ねえ、騙されるとこだった。これ2個で1回しかガチャ引けないから、これつまり3回分だね。3回分。だから、8回と3回で合計11回分のガチャが無料でね、もらえるよっていう感じになってますね。このイベント。ぜひ見てみてください。そして今回のメインなんですけども、こちらですね。永遠限定ということで、ね、こちら愛蔵版ですね。愛蔵版。かっこいいんじゃないでしょうか。なんか金持ちが乗ってそうな感じの車ですね、結構。はい。そして確率なんですけども、これがまたね、嫌味ですね。これがまた。うん。まずこの愛蔵版が出る確率が 0.03% ということですね。0.0 を切りましたね、ついに。まあ、なんでシンプルに当たりづらいんじゃないでしょうか、いつも通り。で、しかもなんですけど、これね、毎回俺思うんだけど、このね、ガチャ。このガチャ確率全部足してね、これ 40% しかないんですわ。40% しかないんですわ。まず厳密に言うと 38% ぐらいしかないんだけど、一回引いて何も出ないパターンっていうのが残りの 60% にあるみたいな感じなんかな、これって。なんかちょっと詳しい人いないですか、本当に。前が言ってるんですけど。教えてください。このガチャの確率足しても 100% にならない問題、ぜひ。みんなで解決していきましょう、これ。まあ、ということでね、今回ね、この確率がめちゃくちゃ出が悪そうなガチャなんですけども、こちらの方をですね、頭悪くしっかり引いていきたいと思います。チャレンジ精神旺盛ですね。ということで、早速皆さん行きますよ、せーの。やっていこうじゃんまいかー。ということで、行きましょ。まあ、いろんなね、セダンが当たりやすいガチャみたいなものがね、だいたい分かってきた僕なんですけども、今回のは言える。当たりづらそう。うん。今回のは当たりづらそうだと思う。まあ、ただ、こういうのガチャって結局ね、ツイッターで出てるって言ってる人が多いか多くないかで、まあ、結構変わってくるんで、確率とか関係なくね。まあ、なので今回のはね、僕側の検証台になって引いていきたいと思いまーす。ってことで、この1個ちょっと無料分で、もしかしたら金額制限されてるかもしれない。怖いんで、ちょっと1回引いていきますと。よっしゃ、オッケー。で、こっから先が、課金分ですね。ちょっとやっていきましょう。金券なんでね、さすがに出るでしょう。で、しかもこのガチャなんですけど、一回80金券かな?で、しかも、これ9回引くだけで10連分のカウントになるんで、まあ、引く効率的には、一回120金券のやつよりか圧倒的に高いですね。はい、ということで、ちょっと交換していきましょう。ぬーん、オッケー。まあ、最初こんなもんだろう。青地ケオンパレードではないでしょうか。青地ケオンパレードですね。今だけ9って書いてあるけど、さっきも9だったけどな。今だけとかではなく。なんだこれは。マイクはとりあえず引いていきましょうか。おー、見事な紫ですね。そういえば僕iPhone 買いました。iPhone がですね、紫、この色ですね。この色の iPhone 12になりましたね。結構おしゃれですね、割と。うわ、眩しい。なんか電気ついたわ。何これ。その iPhone の話なんだけどさ、iPhone なんかいろいろ変わりすぎてさ、おい、金色の太陽、金色の太陽かな。俺は金色のって読みたいな。ガッシュベル世代としては。ガッシュベル見たことないけど。そうで、iPhone さ、この、どんどん進化していくにつれて、ホームボタンとかがなくなっていくじゃん。それに伴ってさ、操作がいろいろ変わってくるんよ。なんか例えば今までそう、ホームボタン、うぅへいよっしゃいよっしゃいいよっしゃい金色の忍者出ましたね。ああ、やだな。俺なんか、キンキンに染めてる人あんまタイプではないのよな。なんか、俺金持ってるぜって感じの服装すぎて、ちょっと俺は着たくないんだよね、あんまりね。そしてバイクが2台ね。いいね。そう。で、今までホームボタンでできた操作っていうのがさ、その新しく、また金色の太陽来たな。新しく、その携帯が変わることによってできなくなってることが多いんだよね。ただそれって、iPhone ね、説明がないんだよ。そう。だからできなくなったんだけど、つってわざわざ調べなきゃいけないんだよね。そう、だからこれ、操作説明とかなんか欲しいよね、なんかしらね。うん。っていう iPhone のお話でした。さあ、皆さん、今 iPhone 何使ってますか?
金色の太陽めちゃくちゃ出んな、ほんで。僕はね、8プラスっていうね、あの、化石みたいなやつから、ついに、ういーうん、一番嬉しくないパーツだ、これは。何にでも代用が効くようなパーツをね、わざわざ出してきたな、ほんとに。さあ、これ何個だ？いや、え？嘘でしょ？もう引けなくて？え？ちょっと待って待って待って。待って。引けないじゃん、10連。やば。8連しか引けません、もう。早すぎん早すぎん？これ、紙引きって言っていいの？金枠一応2個出たんだけど。まあ、ってことで、じゃあ、この8連ちょっと単発で引いていきますか、じゃあ。早いな、マジで。本当に。これ、車が出る気がしねえのよ。あと、そうだ。あの、荒野行動の、あの、課金に関してなんですけど、あの、僕が提唱したいのは、課金はね、あの、荒野行動1ガチャ3万以上じゃなきゃ、正直あんま意味ないかなと思ってますね。こういう普通のガチャ、普通のなんか世代確率が 0.0 何パーとかのガチャ系は、あの、まず3万以上じゃなきゃ、ほぼ出ないと言ってもいいんじゃないでしょうか。相当運がいいやつじゃなきゃ出ない気がしますね。まあ、なんで、ちょびっとだけ入れようかなと思ってる人は、その1回分をちょっと我慢して、次の世代が当てるやつガチャのところで、もう一気にぶっぱして、その1万分を繰り上げて、ね、上げていくみたいな。それで3万貯まったら、3万円で引くみたいな感じでね、やっていくといいんじゃないかなと思うんですけども、そんな感じで終わりましたね、すぐに。まあ、見事に終わりました。あ、そしてすいません、さっき言い忘れたんですけど、イベントね、ちょっと新しいのがもう一個来てました、これ。海に行こうイベントなんですけども、これがちょっと更新されてまして、8月20日から。で、今までのスクラッチのやつって、通常マッチに行かないと、そのスクラッチ券が落ちてなかったんですよね。だから結構集めにくいって思ってた人多かったんじゃないでしょうか。まあ、なんですけど、今回のこの魚釣りイベントがですね、こちら任意モードで累計3分間戦うと、魚釣りチャンスをゲット毎日リセットってことで、だいたい荒野行動の任意モードって書いてある時って指定がないんで、これレジャーモードでもいいと思うんですよ、確かね。まあ、今までの感じで言うとそうなんですよ。もし今回違ったら本当にごめんなさい。ただ今までの傾向からして、これレジャーモードでもいけるんで、よりこれやりやすくなってんじゃないかな。下手すぎー。よいしょ。タコが5でタイが10か。お、邪魔じゃ、てめえ、サバ、マジで。やっぱこいつ、サバか、てめえ、サバか、サバなのか、なんか、よくわからん。なんか、よくわからん。サンマかな、これ、いける。OK、はい。うち、銃でか。銃でか、タイの。タイの銃、めっちゃでかいんだけど。かぁ、サバ。オッケー、ナイス、サバに救われた。まあ、って感じでね、結構稼げるんじゃないかな。まあ、ただね、前も同じようなイベント来たと思うんですけど、これ魚も、水槽多分これ、上限があるんで、多分タイ3匹ぐらいかな、いて3匹ぐらいだと思います。ちなみに僕はあと2個で完成なんですけど、皆さんどのぐらい引けてますでしょうか。ぜひこちらの海辺のお店の進捗の方も教えていただけると。コメント欄でぜひ書いてみてください。ってことでね、こちら最後引いて終わりたいと思います。今回の動画は以上になります。ゴミですね。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。